さあレインボーフレンズ観念しろ。おなんでそんな弱いんだよ。テキトチャンネルだー。さ、今日も起きて編集す。でーよ、テキトです。さあ今回はですね、レインボーフレンズとリアルで遊びます。そうなんですよ、私ね、実はレインボーフレンズのお友達で、まあ前にね、レインボーフレンズに電話するって動画出したと思うんですけど、まあ電話できるってことは、まあ会えるわけですよ。そうなんですよ、私ね、もうレインボーフレンズとはもう月1で飲みに行ってます。はい、まあそれ嘘なんですけど、このねバリエーション360っていうチャンネルがあって、このチャンネルでは360度見渡せる動画がアップされてるんですけど、その中でね、レインボーフレンズの映ってるやつがあるんですよ急に説明下手なんだけど、そう、レインボーフレンズ系のね動画がアップされてるんで、これをねちょっと今からいくつか見ていこうと思います。この動画を始める前に、レインボーフレンズの360度の動画どんなものなのか気になる方、グッドボタンよろしくお願いいたします。チャンネル登録もぜひ。で、今んところね、10個ぐらいかな、動画が出てるんで、ちょっと今から見ていきましょうか。じゃあ1個目これかな、レインボーフレンズがあなたの家にやってきたって書いてありますね。これ怖くない？ちょっと見ていきましょうか。はい、広告流れてる間にちゃんとねイヤホンします。さあ家に来るらしい。さあ来ました。お、こんな家、こんないい家住んでないけどねって言ったら、ブルーさん、俺まだ鍵開けてないよ。めちゃめちゃ入ってきてんじゃん。ちょっと待って、あのさ、この真っ暗の時点でさ、俺が家にいないって分かってもらえます？もう、鍵閉めて、俺もは俺で鍵閉めてちゃんと出てってくれ。レインボーフレンズのブルー入ってきちゃってるから。さあ、見ていきましょうか。待って、俺の家みたいにすんな。これ俺の家だよね。これブルーの家じゃなくて、俺の家にブルーがやってきてんだよね。まだ、そうそう、まずは手洗ってね。外から帰ってきたらまずは手洗いうがい。お、ブルーが後ろ向いてんの。お前手洗いよ、汚ねえんだから。はいはいはい、これなんだ、キッチンじゃなくてあれかな、バスルームかな。え、ちょっと待って、暗くてわからん。多分動画ではね明るくなってると思うんですけど、俺の画面だとめちゃめちゃ暗くて、なんかブルーがフンってやったのは見えるけど、何やってるのか分かんないんだよね。ちょっとこっからはねじっくり見ていきましょう。さあ窓ガラス割って、普通に警察だけどねブルーだから許すけど、警察ですかね普通。あ、そうなんですよ、ブルーのためにねプレゼント用意したんだよ。さあこの中にねゴキブリとムカデが入ってるんで、ぜひ開けてくれ。そう、ブルーちゃんねゴキブリ大好物なんですよ、知らんけど。あ、それムカデじゃなくて雲が入ってるやつだ。え？普通に犯罪じゃない普通に犯罪犯されてんだけど、俺が多分真っ暗だから、俺がいない間に勝手にドアを開けて入ってきて、で手も洗わず鏡ぶち壊して、俺のベッドに置いてあるプレゼントを1個持って帰ったっていうね、クソ野郎だなブルー。まあこういう感じの動画がね何個かあると。じゃあ次は、あ、待って、そういえばさ、これ360度じゃん、これ300、本当に60度なんかな、ちょっと見てみようか。すごい、360度だ。全然気づかなかった。普通に動画楽しんじゃったよ。うわ、すげえ、ちゃんと見えるんだ。これでブルーが、あ、入ってきてる。あ、じゃあもうブルーからしたら、もうプレゼント見えてたんだ。なるほどね。あ、すごい。こうやってできたんだ。なるほどね。まあ、じゃあ次からちゃんとね、360度楽しんでいきましょう。レインボーフレンズが君を追いかける。これ見ていきましょう。お、これクローゼットのな、これクローゼットの中かな？ブルーがいる。いやでもこれ、このぐらい、このぐらい開いてたらバレんじゃね？おお、最初から閉めとけちゃんと。いやお前やめとけよ、またプレゼントボックス。どんだけ俺プレゼントボックス好きなんだよ。今ね、私、レインボーフレンズに追いかけられてますから。大丈夫か？そう、今レインボーフレンズ、あのね、この、え？めちゃめちゃ来てるやん。
逃げて逃げて、そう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 、これ後ろ来てる、後ろ見よう、全然見えない全然見えなかったわ。いやこれね、360度機能使うとちょっとね、水やばいやばいやばい、逃げて、階段から逃げよう、階段から、大丈夫、さっさと逃げて、さっさと、来てるから絶対、あ、矢印書いてあるなんで俺ん家で矢印書いてんだよ、わかるだろ、玄関ぐらい、早く逃げて早く逃げて、これ後ろ来てるやばいやばいやばい、早く逃げて、なんで鍵開かないの、なんで鍵開かないの、え、すげえ、なるほどね。まあ追いかけられて捕まっちゃったって感じかな。なるほどなるほど。じゃあ次、レインボーフレンズが、あ、レインボーフレンズ VS 対あなた、つまり私対レインボーフレンズ、さあ戦うぞ。え待って、俺がレインボーフレンズになってない、大丈夫これ体青っぽいんだけど、これ気のせいかな。え、あれ、これ自分がレインボーフレンズで人間と戦うってこと、なんかすごい固まってるけど何この睨み合い。あ、こいつはブロックを使って戦ってくるってこと。おー、追いかけろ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 、ちょっと待って、画質良すぎて固まんだけど。さあ来るぞ、さあ追いかけろ追いかけろ、さあこのブロックを持って逃げてます、頑張れ頑張れ。これレインボーフレンズはこういう感じなんだね。今までレインボーフレンズに追いかけられてたけど、実際こうやって俺俺俺捕まえちゃうぞ、捕まえちゃうぞ、俺俺俺俺俺、あ、追い詰められたね。さあもう君の逃げる場所はない、さあそのブロックを置いて逃げるぞ、ない めちゃめちゃ雑魚やないかい。お、ダンボールに隠れて、まだいたのか、さあ捕まえるぞ、すっぱだかの人間、さあ、わいせつ物陳列罪で逮捕だお前。さあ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 、階段降りて、お、結構逃げ足が早いね。さあこの灰色の灰色のロブルクシアン、お、そこは行き止まりなんだよな、さあ観念しろ。お、トイレ、お、足見えてんだよな、もう真ん中に足見えてるから、これやばいんじゃないか勝ちましたチャンネル登録よろしくお願いします。さあ今回はですね、You chase rainbow friends、 つまり私がレインボーフレンズを追いかける側になってるってことですよ。でこれはあ、大丈夫そうだね。じゃあこの謎の部屋を進んでいきましょうか。これは多分私は人間なんですよね。で今からレインボーフレンズを追いかけるから、あ、え、待って、何それつけてどうすんのお前それつける必要ある？しかもこれ違うゲームだしな、ポッピープレイタイムだからな。おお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 、え、戦うぞ弱すぎだろレインボーフレンズ。あ、逃げるか、俺の腕にビビってるな、ま、さてはよ、何その逃げ方逃げる気なさ、お前も捕まえる気ないだろ手で捕まえろよ。お、さあこれ緊迫してます、 BGM すごい緊迫してるけど全然緊張感ないからね。ブルーこんなやばいやばい、さあそこは行き止まりじゃないか、画質悪いな、ちょっと画質上げるか。さあレインボーフレンズ観念しろ、おなんでそんな弱いんだよ。わあ、今回レインボーフレンズめちゃめちゃ雑魚でしたね。さあ次は、あなたは、壊したレインボーフレンズの家を、つまり今回は私はレインボーフレンズの家を壊すってことですね。さあ見ていきましょうか。お、すげえいい家住んでんな、レインボーフレンズのブルー。やっぱブルーだから青い家に住んでんだね、おしゃれだな。日本だとこういう家あんまない。お、さあブルーくん何してんのかな、一人でなんか YouTube でも見てんのか。お、なんか一人でなんかなんだろう、趣味のネイルでもやってんのかな。あ、お前玄関にいたんだ。さあブルーさん、今からお前の家をぶち壊すからな。さあこっそり、何してんだ何してんだあいつ。さあここで隠れて、今から、え、ちっちゃくないこいつの家、待って、もう、え、入ってきてもうそこ外なめちゃめちゃハリボテじゃん、全然でかくないなこの家。さあ今のうちに、お、この B のブロック、これでね窓ガラスバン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 割っちゃいましょう。
グリーンとかもいんの？え、この家ってシェアハウスだったの？ブルーだけじゃないんだ、住んでるの。やばいやばい、ごめんなさい、そんな壊す気とかないんです。あなたと友達いないで。え全然壊してなくない？家。さあ次はレインボーフレンズのローラーコースター、ジェットコースターですね。すごーい。さあお待って、レインボーフレンズいる、ブルー。さあローラーコースターに乗っていきましょうか。すごい、めっちゃ楽しくないこれ。あ、待って、パープルいる。これ見つけた人少ないんじゃない？パープルいますよ。 B のブロック、この B のブロックは毎回あんのかな。パープル、こんなかわ、こんだけちっちゃかったら可愛いね。これ本来なんか水があるとこに住んでて、こう足をパッて掴んで殺されるんですよ。でもこのサイズだったら全然可愛いね。そしてめちゃめちゃでめちゃめちゃでかいやん。待って、あそこ、これ大丈夫？これピューンって飛んでって死なねえか。裏は、ああこれ後部座席、あお尻みたいでなんか可愛いですね。さあじゃあこれに乗ってどうすんだろう。じゃあちょっとジェットコースター乗っていきましょうか。さあジェットコースター乗ってる気分になってね。これ VR でもできますから、 VR ゴーグル持ってる人は VR でやってみてください。さあ、うわーやばい、ジェットコースター、おーやばい、一回転します。そしておーい、なんかちょっと酔いそう。おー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 おおおおおなんなんだよお前。そしてグリーンが出てきたけど無視して、うわめっちゃ、待って、石投げてきてない？パプルじゃん、一緒に生き延びようね。なんか、おやばい、なんかあいつ暴れてね。いいよー、でっでー、危ない、危な、あいつ普通に殴ってきてるぞ。さあさあさあ、これでどうなる。さあブルー、待って、ブルー今なんか突っ込んできてなかった？大丈夫？あ、ジャンプしてそっちに行ったんだ。おーおー、ちょっと待って、もう一回見させて。はいはいはい、ここにいる。でこれ着地して、で突っ込んでいて、うわっ、頭もこんぐらいまでないですもうぶっ潰れた完全に。あんだけでかいブルーにやられたらさすがに頭潰れるよね。ミニオン、レインボーフレンズのオレンジとかもある。ちょっとこれを見ていきましょうか。まあちょっと全部は見ないんで、ぜひね、概要欄にリンク貼っとくんで、一緒にこの動画見終わったら見に行ってみてください。さあ続いてはオレンジ、これ見ていきましょうか。お、これは、あ、今度はオレンジが私の家に、侵入してきたっていう動画ですね。今度はボロいな。こんなボロくないけどね。まあ家はでかそうだな。さあオレンジが入ってきました。オレンジも怖いからね、すばしっこくて。さあオレンジはどういう感じで私の家に入って何するんですかね。さあ私の家のリビングに、僕がいる。これ適当です、適当。そう、普段はこういう顔してますけど、本当はああいう顔、アバターです。いやーこれ怖いな。これオレンジにさ追いかけられる方が怖くない？なんかブルーはさ逃げ切れそうじゃん。でもオレンジはすばしっこそうだよね。これ見つかっちゃうんじゃない？大丈夫かな。おー、そっち行った、やばい。え、何人の何人いるんだよ俺の家に。知らねえぞこんなやつ。やばい、それまずいんじゃない？やばい、見つかっちゃう、大丈夫お前俺んちのドア大切にしろ。30万したんだぞ、やばい。これ誰か隠れてる？お、ここは隠れてないね。さあこれは家の外、めちゃ、あー逃げた逃げた、あー逃げた逃げた、よかった、逃げろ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 。そして、おお、いやこれちょっと360度にして、これどっかいるんじゃない？あ、これ敵人たちが逃げてるけど、逃げてるけど実は窓から見てるとか、窓から見てるとかは、なさそうだね。なんだ？じゃあ無事逃げ切れたということで、よかったです。よし。じゃあ次ね、ぐ、はい、じゃあ続い、さい。さあ続いてはですね、グリーンの始まりっていう動画なんで、グリーンがもともと何なのかっていう動画ですね。つまり、グリーンはもともと何かの生き物だったってことかな。さあ見ていきましょう。あ、これレインボーフレンズのステージじゃん。あ、かわいい、俺パープルいる、めっちゃかわいい。あ、レッドだ、これ監視カメラみたいな感じかな。え、
この黄色いロブルクシアンは、あの、俺の友達の高谷くんだ。あ、高谷くんの視点になった。え？お、レッドくん。何これ？え、レッド、置いてかないで。ここから出してよ。あ、パープルくん、助けて、その触手でこのガラスをぶち破ってくれ。何？え？うわ、あ、おっと。まさかこれで、え、あ、なんか煙めっちゃ出てる。え、まさか、そんな15秒ぐらいでなる。グリーンってそういうことだったんか。ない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 。いや、これはまあファンメイドっていうか、この作者さんが作った動画ではないんで、まあこれはなんか、実はグリーンは、ちょっと待って、実はグリーンは人間だったんじゃないかみたいな動画だと思うんですけど、まあ、実際どうなのかはね、多分分かってないと思います。さあ次は、今度はレインボーフレンズの色がなくなったら、これちょっと見ていきましょうか。さあちょっとね、こういう YouTube 動画とか見るの初めてなんで、それコメントが難しいね。あ、色が失われてる。このなんか瓶をぶちかけんのかな。お、あ、これエキスを抽出して、あの色のなくなった、もう死んどるやん。あ、レインボーフレンズって死んだら灰色になるんだ。さあ、プチュそんな一瞬でなるかい。めちゃめちゃ血液もう、ビビビビビって回ってんじゃない。そんな早くならんやろ。さあ次はね、ブルーかな。さあ青色、お、あ、グリーンか。さあ次はグリーンを生き返らせましょう。お、そっちに行って、さあグリーンを復活させよう。これまた一瞬でなるからね、ピュンってピュンってグリーンになるから。おお、あ、なんかこうやって見ると可愛いな、グリーン。グリーンめっちゃ可愛いやん。あの、ペットにさせてください。さあ最後ね、青色の、エキスを抽出して、お前これでピンクとかやんだよ。間違えてピンク色にすんだよ。青だよな、青だよな。よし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 、青で、ブルーに注入。さあこれもまた一瞬でなるからね。なんならよだれまで色つくから、見てて。青以外もピュン、ほらほら、黄色入れてないのに。こんにちは。おお、すごい。こうやってレインボーフレンズ、じゃあレインボーフレンズをもし倒したとしても、あのエキスを抽出されたら、注入されたら、また復活しちゃうってことかな。はい、というわけでね、今回ちょっと何個か、レインボーフレンズの動画見ていったんですけど、まあ、今後もね、まあ、新しい動画とか、あとは他にもこうハギーワギーとかね、いろんな動画出してる方なんで、ちょっとまた新作が出てきたら見ていこうと思いますので、ぜひね皆さん、この動画にグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。チャンネル登録すればね、またこの新しい動画が出た時に、このテキトチャンネルでチェックすることができるんで、ぜひね、登録よろしくお願いいたします。では、また別の動画でお会いしましょう。レッド。登録。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録は上のボタンをポチッ。Twitter、Instagram、TikTok のアカウントはこちら。テキトチャンネルの最新動画もチェックしていってね。バイバーイ。